こんばんは。こんばんは。そう、それさ、シェフにもらったんです今日。見えますか皆さん。見えなが、このクマが滑るからさ、こちらのアマンダのケーキをもらったんですけど、あ、チョコついちゃった。そうで、さっきちょっと食べたんで2個もらって、ちょっと食べたんだけど、マスクしよう。これなんか、ケーキいいね。こんばんは。今から配信ちょっとだけしようと思って、ちょっとだけね。メイクして、あんまメイク朝から直してないからマスクします。こんばんは。ワイちゃん、翔太くん、ひろきくん、翔吾さん、こんばんは。来てくれてありがとうございます。火曜日に生まれて初めて献血に行きます。すごい。何かアドバイス。ほんとね、注射が怖いと思うし、あの針を刺すのは2回あるんですよ。採血の時と本当に献血する時の2回注射を打つんだけど、その注射が絶対怖いと思うし、うわってなるんだけど、そんな時はその注射を絶対に見ちゃダメ。マリアは後ろ向いていつも注射を打ってもらうんだけど、それを間近で見ると本当に嫌な気持ちになるの。血をさ、こうグイッて、なんかさ、この皮膚をさ、まあ、ぶっちゃけ注射って気持ち悪いじゃん。この皮膚をそこグイッて上げてさ注射するから、そういうのを見るとうわってなると思うから見ない。そう、見ないとね、意外と痛くないし、あ、もう終わったんだってなるから、それはアドバイスかな。はい、こんばんは。山ちゃん、ヘルヘルムさん、こんばんは。来てくれてありがとうございます。今日なんか、昨日と今日ね、花粉症がひどくてね、今日の夜ね、花粉がひどくて寝れなかったんですよ。そう、寝れんくってやばっと思って、でやばいってなって、今日針、小顔のさ、小顔かな、なんか美肌になる針専門の針院みたいなとこあるじゃん。針をいっぱいここに刺す、バババババって刺すやつ行きました。でちょっと顔のむくみ取れて、目がすごい開きやすくなったんだけど、定期的に行かないといけないらしくて。そう、私も来月2回目の献血。お、すごい、素晴らしい。顔と声聞けたかったら一回でした。ありがとう、嬉しい。血管そうなんだよね、なんか怖いよね、やっぱり誰もが怖いと思う。なんか落ちたんだけど、誰もが怖いと思うし、絶対やりたくないと思うかもだけど、意外とやるとね、すんなり終わったりするんだよ。もうご飯食べました。私は何のご飯を食べたかというと、春雨スープと、あとね、春雨スープと何飲んだかな、
かまりはね、初めてクレジットカード作ったんだ。うん、クレカ作ったこの間。アンパンマンは君さ、勇気を出し、可愛くないこれ。ここになんか入れてるの。ここになんか例えばこういうの入れて引っ掛けとくと可愛いっていうやつです。可愛い。最近流行りのクッキー、今ちょっとね、身の回りのものの整頓をしてる。身の回りのもの、そう、審査は通ったよ。通ったんだけど、なんかみんなさ、ミニオンのさ持っててさ、うらやまと思ってさ作った。あまりいつも現金派だったから、クレカをね、そう、二十歳にもらったからママからいいよって言われて、そう、から週末土曜日だよね。見て、カバンに最近これつけたの。こいつハゲ。おはよう、タリさん。おはよう。血の気がある人定期的に献血行けって。あ、そうなの。でも献血って体にいいって言うもんね。最近イベント多くていっぱい会ってた気がするから、週末つらいと思ってた。お、そうなんですよ。あの、最近は皆さんに会えることがちょくちょくあって、そう、ちょくちょく会ってね、嬉しかったんだけど、あの、ちょっとまた当分なくなっちゃったからね。マリア推しのガダはみんな寂しいよね。嬉しい。なんかでも、そう、寂しいって思ってくれることが嬉しかったりする。最近リュックをね買ったんですけど、めっちゃ真っ黒の、ブランドはないです、無名です。無名の何も絵がないリュックが欲しくて買ったんです。これサイズ感が良くてね、これを使ってるの今。リュック可愛くない？テレカは闇が大きいから、自分は使いすぎて使用親から制限されてる。そうだよね。なんかさ、ポンポン使っちゃうんだよね。で、なんか気づいたらお金なくなっちゃうみたいな。だから自分で限度を決めてできる人はテレカ向いてると思うけど、そういうのがダメな人はやらない方がいいだと思います。そう、次にみんなに会えるのは、いつだろうな、いつだろう、今5月だよね。5月の終わりとかにイベントやろうかなと思ってるんだけど、来てくれまいちゅか。その時はBBQ やるの。マジで、マリやるって決めたらやるから、マジだよ。私は有言実行が大好きなので、はい、やると決めたらやります。どうでしょうか。マジ関西に来てほしい。関西か。関西は大阪ですよね。でも関西はね、たまに行くんよ遊びでだけど、仕事でだとちょっとみんな来てくれるか不安で名古屋でイベントやっちゃうけど、そう、5月行きたい。バーベキュー楽しそう。本当？そう、ママもいるよ。バーベキュー行きたいです。そう、でも今回もまた、なんていうの、人数制限になるから、ちょっと
タイミングがやっぱ行きたい。ありがとうありがとうございます。関西は USJ、 そう USJ がすごく可愛くて中津川あたりバーベキューやるのにいいとこある。本当に中津川、中津川ってあれだよね、あれ中津川って、中津川ってどこだ、中津川ってさ岐阜県だよね。こっちが行ったら OK。 そうバーベキューやったら絶対行く。ほんとに、やったー行きたくてもお金ない。まあでもバーベキューもそんな、私そうですね、いくらぐらいでやるんだろう、わかんないけど、この間ユニバ行ったんだけどね、あちゃんと大丈夫だよ、感染対策したから。これ買ったんだ、これティムのタオル、可愛くない、これを一目惚れして、あこれ可愛いと思って買った。あの今は感染対策でさウィーンってやるやつないから、このタオルは必見。そういつもハンカチとティッシュは絶対持つようにしてます。ウキウキしていつも持ってる。常滑のイオンのバーベキュー好き。あーね、常滑のイオンいいよね。栗きんとんが有名なとこ。栗きんとん、あえな違うか単独ライブ行ってください絶対人集まらんやないのねえ、それいかんで、もう不安しかないっす。なんかさ声出しとかが今 OK だったらさまだ救われるじゃん、一人だとさもう心が痛いってなるよ。バーベキュー道具買い揃えるところからお手伝いするので参加させてください。本当にスーパーでね、カートで、楽しそう、そういうのそういうの楽しそうや。前のトークショーはマリアはでも喋るのがこんな喋りだけどいいですか、めちゃめちゃ緩いけどいいですか。マリアめっちゃ緩いよね、ほんとにゆるゆるなんだよな、いつも言われるんだけど。最近さ部屋をさ綺麗にしたらまた汚くなっちゃうからさ常に片付けてるんやけど、今日ウィゴ行ったのね。でね、今日ウィゴでこれを買った、これ買った、可愛くないこれ、さくらんぼ。これにショートパンじゃないわ、これにワイドパンツとかこれにロングスカート合わせたら可愛いかなと思って買いました。可愛くないですか、ショート丈というか、まあ、お腹は隠れるけどちょっとなんかいい感じのサイズ感でこれ買ったの。まだね着てないんだけど可愛いと思って今日ウィゴで買った。みんなもぜひ、これなんかねここが黒で真っ白とかここが赤で真っ白とかもあったんだけど、マリアはこのさくらんぼにした。最近チェリーとか多いからね流行ってるみたいだよね。なんかさこれにさお団子とかしたら可愛くない。あとこれはよくマリアがウィゴで持ってるやつ持って帰ってきちゃった。たまにね出勤してるから。そうマリア大体インスタもするから見てね、その時その時はね。マリアの肉全部食べるのでバーベキュー参加させてください。おかしくないそれ
無理な肉じゃん、だって無理何も食べれんてくんとですかね。やだ、いやいやよ。そう、なんかこのこうやってさ、こうやってやってさ、お団子するじゃん。でチェリーの服着てワイドパンツ履いてイエイみたいな。そう、今エクステ取っちゃって髪の毛短いからアレンジがさ難しくてさ、でもアレンジしたいじゃん、なんかないかなって思ってる。あとちょっとこれね黒くなってきたから、あさってぐらいにね髪の毛染めに行くの。たまに忘れる、そう、たまにね1ヶ月に2回ぐらい。焼肉なら行きたい。マリアちゃんのピーマン全部食べるので参加させてください。いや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 、みんなおかしくない？それ、あの私のもの全部食べ過ぎ。撮影会は撮影会ないです。撮影会ないよ。今んとこ。飛騨牛ですか？飛騨牛が好きなの？ひな牛がいい。くぼっちこんばんは。まゆみさんの肉焼き係でいいので雇ってください。なんかママの人気さやばくない？マリアの人気不評？マリアがどんどん人気なくなってママの人気出てるけど大丈夫そう？ YouTube 順調？ YouTube は今日今ね編集してたんだけど、この間ケーキ屋さんで店長した時と、あのガチャガチャのおまりで一回イベントやった時の動画があって、それを2つ合わせて動画今作ってますって感じかな。ちょっと作ってるけどまだ全然終わってないっていう感じです。まゆみまゆぽんこんばんは。ママ、はい、マイポンこんばんは。だって、こんばんは。サリカもこんばんは。だって名前お姉ちゃん。うはくまさんがマイポンこんばんは。だってこんばんは、うはくまさん。あれ何やった？あれえ、あれめっちゃ美味しかったよね。めっちゃ美味しかったね。そう、私お取り寄せしたいぐらい美味しかった。ね、取り寄せしたよね。あれあのあれ柔らかい大福、大福美味しかったよね、うん。ごちそうさまでした。メイクしたの？もう。動画楽しみにしてる、してて。そう、オフ会とかで差し入れをいただいて、いや、あの、何？そう、差し入れをいただいてちょくちょくありがとうございます。皆様本当に。あ、ママお花はある？ママお花は飾ってあるやつ、お花もいただいたんですよね。いつかオフ会がママのメインになりそうな展開、それはやばいぞ。あ、そう、これを飾ってます。今お家にこうやって飾ってる。かわいいでしょ。ありがとうございます。かわいいよね。お水こぼれる。あ、お水あるの。横にしたら、はい、こぼれてないギリ。マリアに高級のお肉持っていく。やったー。マリちゃんはイクラが食べたい、サーモンも食べたい。タンタンチャンチャカチャンチャンチャカンチャカンチャンチャンチャカチャンチャンチャカンチャカンチャンチャラチャンチャンチャン。
怖いって言われた、うん、サイコパス言われてるで怖いって言われたんだけど、こうめん、こまめさんのまね、さやかもうメイクしたの？なんか言ってるで、さやかメイクしたの、やとメイクしたと出る？出てやる、写真撮りたい、マスクして写ろうかな、じゃあ、うん、目をマスクしてる、電気つけるの？もう電気つけるやん、みんな来たらコメントしてね。ちなみに小梅さんのツイッターフォローしてます、それはいい趣味しとんねそれはやばくない、結構あれやで、無理はしてないよ、これと違くない、やっぱ姉ちゃん名前ガンガン出す、そうもういいかなって、別にいいかなって思って、まだ帰宅中、次のオフ会はお姉ちゃんも呼びますね、ねえママん、次のオフ会お姉ちゃんもバーベキュー呼ぶよね、なんかさ iPhone ケースをさこれに変えたんよね、ここら辺が真っ黒になっちゃって、すぐに真っ黒になっちゃって、そう早っと思って、聖母女子版の撮影したの、ね2日前ぐらいにして、久しぶりにあみちゃんとかにも会って、で新しく新メンバーの人とかとお会いして、ですごい楽しかったね撮影、本当にあもうこんな楽しいんだってぐらい、これが5ヶ月続くんだって思うとすごく楽しくて嬉しいです、ありがとうございます、本当に皆さんのおかげなので本当にありがとうございます、オフ会どんどん家族が参加していく、そうだよそうだよ、さてお疲れ様、こちらこそ本当にありがとう皆様、お姉ちゃんとのチェキは高いよさあママとお姉ちゃんとマリアで3人で参戦します女子バナはなんかそのなんていうの、撮影に行ってきて、なんかその詳しくは写真を載せれないんだけど、まだ撮影収録日っていう放送日が決まったら載せれるので、それまで楽しみにしといてください、そう詳しくはまだ言えなくて、でもめっちゃ楽しかった、本当にもう超楽しかった、お姉ちゃん少し高めの販売となってます、そうだよ、このペースだと来年パパも出て、パパはそういうタイプじゃなくて、そう絶対ね喋んないタイプだから出てこない気がするな、マリアのおばあちゃんなら多分喜んでくるとそう放送はそのまだねマリアが出るの何週間後だろう、わかんないんだけど、そっからスタートだから、はい楽しみにしていてください、じゃあそろそろ終わろうかなと思うので終わりたいと思います、それか出演する、マスクで一瞬、うん、出演して、めっちゃ髪の毛ボソ、出演待って。
ストーリーあげよう。マスクで作るって。これで写真撮っとったんだよ。ん？この写真撮った。あ、それね。どうも。にゃん、これ画質悪い。だからマスクしてんの。にゃんです、にゃんです、こんばんは。今度オフ会参加するよね。あ、ぜひ。いや、似てないよね、目元とか。マリアもかき揚げにしたいんだけど、絶対かき揚げしたら終わるんだけど。めちゃくちゃ画質悪くない、これ。マリアみたいな服着てる。だってこれさ、マリア着たこと、あ、これマリア着てたの、勝手に着てた。私がお姉ちゃんの、お姉さん綺麗すぎる。だって嬉しい。嬉しそうじゃなくない？目にとる。だって似てなくない？どうも、ママにだね。だってママにだね。確かに。ね、なんか喋ってよ。はい、そんな感じです。ちょっと実物もっと可愛いです。うん、これがさ、なんかこれおかしい。じゃあなんかさ、角度ないよ。ここら辺のがまだよくない？ここら辺のが漏れる。いや、なんか違う人やもん。え、なんかめっちゃブサイクに見えるよね。この顔でかくないんだけど。え、マリアめちゃめちゃなんかさ、このマスクでさ、このマスクめっちゃちっちゃく見えない？この肉で撮る感じ。お、私のわかる？伝わる？聞いてる？ありがとうございます。何に？何に？ありがとうございます。ありがとうございます。はい、以上です。以上です。じゃあ終わります。バイバイ。バイバイ。またね。お、本当に終わります。バイバイ。